ワールドブリーダーズカップアイス、なだらかに下っている雪上のコース、慎重かつ大胆に駆け抜けねばなりません。さあ先行するのは何か。先手を取ってメルド、そして11番アースクエイク、3番キリュウアゲイン、その後ろでやりましょうか。キングズベスト、内から1頭セーヌドゥレーブ、それから7番キロル、そしてその後ろからナシュワン、その外14番ダコニック、内を通ってロバトの絆を、そして13番キングズベストであります。その内キリュウアゲイン、外から1頭14番ダコニック、セーヌグレーブ、下がって6番手。さあ白銀の世界で繰り広げられた攻防も、あとは直線勝負を残すのみ。セーヌグレーブちょっとピンチか。先頭ベルト間からスルスルとキューンが差を詰めてくる。アスコエイクが2番手、怖い馬が来た。10番セーヌグレーブだ、怖い馬が来た。3番キリュウアゲインだ、先頭ベルト、この辺りで先頭はセーヌグレーブ。さあ人気ところの争いになった。セーヌグレーブ先頭1着、10番セーヌグレーブ、ワールドブリーダーズカップ3冠達成、獲得賞金は40万枚突破。Yeah.
トップガン長がそのうちにいます。その後ろでやりましょうか。レーシングローバー3番レーシングライト、そのうちに2番レーシングローバー、外を取って5番リスペクトエイジ。